はい、本日はですね、ノースフェイスのマウンテンライトデニムジャケットが明日からいよいよ抽選開始になりますので、そのお話をしていきたいなというふうに思います。で、こちらのマウンテンライトデニムジャケットっていうのは、まあ、今年初めて発売する新発売のアイテムになっているので、まあ、かなり注目度が高いあのアイテムになってるんかなというふうに思うんですけども、実はですね、昨年の2019年にもデニムゴアテックスインフィニウムコレクションっていうのが発売されてて、でその時にあのマウンテンジャケットとかコーチジャケットのデニムバージョンっていうのが実は発売されてたんですけども、まあ、これっていうのが、まあ、かなり数が多分おそらく少なくて直営店限定で、なおかつ当日にあの販売の報告というか告知がされたので、あのなかなか前もって買うことができなかったんで、もう一気に完売しちゃったっていう、まあ、結構伝説的なジャケットが去年の秋に出てるんですけども、まあ、そこで買えなかった方とか、まあ、もちろんプレネで買った方とかもいらっしゃって、確かマウンテンジャケットは定価が5万2000円ぐらいやったんですけども、まあ、プレネでだいたい7万円から高いやつだったら10万円ぐらいで、まあ、取引されてるっていうことで、まあ、それぐらい人気があったっていう、まあ、証拠になってるんですけども、まあ、それを彷彿させるような、まあ、ジャケットが、まあ、今回出てるんですが、まあ、少しあの違う部分もあったりはするんですけども、まあ、デニムのジャケットっていうのは、まあ、その2019年のコレクション以来なので、あの多分注目されてる方も多いとは思うんですけども、その前回の2019年っていうのはあくまで直営店のみの販売やったんですけども、今回のマウンテンライトデニムジャケットっていうのは直営店以外でもスポーツ店とかでも取り扱いがあったりとかするので、まあ結構買いやすいのかなとは思うんですが、まあいよいよ明日から公式のオンラインとか、あと店舗で購入できる抽選が明日から1週間行われるっていうことなんで、まあそのお話をしていこうかなというふうに思います。まずですね、マウンテンライトジャケットの、まあ、あの特徴的な部分やと思うんですけども、マウンテンライトジャケットとマウンテンライトデニムジャケットって何が違うかっていうところが結構まあ注目になってくるかなと思うんですが、マウンテンライトジャケットとマウンテンライトデニムジャケットっていうのが、まずそもそも品番があの違うっていうことになってるので、まあ、品番が違うっていうことは、まあ、多少やっぱり違うっていうことのまあ証にはなると思うんですけど、マウンテンライトジャケットっていう定番の方のモデルは NP11834 という品番になってるんですけども、まあ、今回出るマウンテンライトデニムジャケットっていう方は NP12032 っていう品番になってて、まあ、そこら辺がどう違うんかっていうところをまあ見ていきたいんですけども、まず同じ部分っていうのは、まあ、パッと見の、見た感じってほぼ同じになってるかなというふうに思いまして、まあ、例えばドローコード、首元のドローコードであったりとか、あとポケットの位置であったりとか、あとジップインジップシステムって言って、その中にフリースとかインナーダウンとかを合わせたりとかできるっていうジップインジップシステムっていうのがマウンテンライトにはあるんですけど、それもあのマウンテンライトデニムにも同じようにあるっていうところになってて、であとまあ素材感も一緒で、あのナイロンが 100% で使われてるっていうことで、素材感としても一緒なので、まあ、パッと見はもうほぼほぼ同じ感じかなというふうに思うんですけども、まあ、2番の違い、どういうところが違うんかっていうところを見ていきたいなというふうに思うんですけども、まあ、違いっていうのがこれ大きく2つあるかなというふうに思ってるんですが、まあ、まず1つ目っていうのが防水じゃないっていうところが結構大きな部分かなというふうに思いまして、マウンテンライトジャケットっていうのはやっぱり防水でカッパにもなって風も止めれて、で透湿性もあるっていう、まあゴアテックスと言われる代表的なあの機能がついてるのがマウンテンライトジャケットっていう定番のモデルやと思うんですけど、まあ、今回発売されるマウンテンライトデニムジャケットっていうのは防水ではないっていうのは、まあ、どういうことかっていうのは後々喋っていくんですけども、まあ、まずそれが1点っていうのと、2つ目っていうのが染色が大きく異なるっていうことなんですけど、まあ糸の染め方とかがちょっと違うっていうことになってて、まあデニムって書いてあるぐらいなんで、あのまあその辺の染色がちょっと違うっていうことになってるのが、まああの大きな特徴かなというふうに思うんですが、もちろんあの最初言ったみたいに、そのちょっと生地が違うので防水じゃないっていう話はしたんですけど、まあそれが要因で、あと細かいところで言ったらロゴも若干違うっていう、このゴアテックスっていうロゴじゃなくて、ゴアテックスインフィニウムってロゴが入ってるので、まあそこもちょっと違うんですけども、まあ、大きく分けるとその2つ、防水性と染色が大きく違うかなと、まあ、経年変化にもつながるんですけど違うかなというふうに思うので、まあ、それをより詳しく見ていきたいなと思います。ではですね、3つ目の防水じゃないっていうところのお話なんですけども、まあ、生地が大きく違うっていうことになってて、その定番で出てる方のマウンテンライトジャケットっていうのはゴアテックスっていう、あのよく見る黄色と黒のマークのある、生地を使用してるんですけども、まあ、今回使ってるのがゴアテックスインフィニウムといって、あの少しちょっと生地が違うのを使ってて、僕以前セカンドチャンネルで僕間違ってて、あのゴアテックスやから防水ですって言ってたんですけど、よくよく見てみたらこれゴアテックスイ
インフィニウムになってたんで、まあ、インフィニウムってじゃあ何なんかっていう、この白と赤の方のゴアテックスは何なんかっていうと、まあ、普通の防水のタイプのゴアテックスよりかは、よりどっちかって言ったら快適度を意識したっていうのが、このゴアテックスインフィニウム。っていうことになってて、まあ、快適度っていうと何なんかっていうと、例えばこう普通に街中でおったりとかした時に風とかをしっかり止めたり、で逆に中に溜まってる群れをしっかり放出するっていうのを、まあ、メインに置いてるのがゴアテックスインフィニウムっていう方で、まあ、より厳しい環境、例えば雨嵐とかっていう使う時にはこの黄色と黒の方のゴアテックスプロダクトっていう方を採用されたりするんですけど、まあ、今回に関してはそのよりまあ快適性の方を特化した生地を使用してるっていうことになってるので、マウンテンライトジャケットやからと思って雨の日とか出て行ったりしたら、一応完全防水とは歌ってないので、まあ、濡れるかどうかちょっとわからないんですけども、防水ではないっていうのもまあ、かなり大きな特徴になってるので、これはゴアテックスインフィニウムっていう生地を採用してて、まあ、それによって変わってるっていうことになってます。で、まあ、もう少しこう細かく言うと、ゴアテックスって、まあ、何回も言ってるみたいに、生地と生地の間にゴアテックスっていうメンブレンをパチャンって挟んでるんですけど、まあ、これも同じように同様に、まあ、生地と生地の間にこう挟んでる。ただこの挟んでるものが違うっていうことで、まあ、挟んでるものが防水の膜なのか、まあ、メンブレンですよね。なのか、それとも、まあ、防風とか透湿性に特化したインフィニウムの方のメンブレンなのかっていうのの、まあ、違いになってるんかなというふうに思います。で、四つ目がですね、染色方法がロープ染色っていうところになってるんですけども、まあ、染色方法って要は何かって言ったら糸を染めてることを染色って言うんですけども、まあ、その染色のやり方がデニムの染色のやり方をしてるっていうのが、まあ、普通のやつは普通にデニムの染色とはまた違う染色をしてるんですけども、まあ、今回デニムの染色っていうのはロープ染色って言って、まあ、何本も束にしてロープのように束にして染色していくっていうことになってて、まあ、それをすることで何がいいのかって言ったら、その紐の外側はしっかりブルーのインディゴに染まるんですけど、中の芯のその中白と呼ばれる中のところ芯の部分が白く残るっていうので、よくなんていうんですかね、こうデニムとかがそうやと思うんですけど、こう擦れたりとかあと曲げたりとかしたら、これどんどん表面が削れてきて中の白が見えてくるっていうので、まあ経年変化っていうのが起こると思うんですけど、まあそれが行われているっていうのがこのロープ染色っていうところになっているので、普通のマウンテンライトの染め方とは少し違う、だから、まあ、経年変化がしやすいっていうところにつながってるんかなというふうに思います。で、5つ目がですね、経年変化っていうところになってるんですけども、まあ、説明文のところにも、なんか経年変化を楽しんでもらいます、みたいな一文がこう入ってたりとかするんですけども、まあ、経年変化っていうのは、先ほども言ったみたいに、糸がこう擦れて、どんどん中の部分が見えてくるっていうことになってるんですけども、まあ、これ経年変化どうなんやろうなっていうのは、僕もちょっと疑問に思ってて、っていうのも、まあ、上の方見てもらったら、ちょっと説明文の上の方が、見てもらったら、摩擦に強い、耐摩擦って書いてると思うんですけど、摩擦にナイロンは強いので、糸がやっぱ強いので、その分削れにくいっていうことになってて、削れにくかったら、やっぱり中の白が出ないっていうことになると思うので、まあ、ちょっと経年変化がしづらいところでもあるんかなというふうに思ってて、その昨年の2019年に出たデニムゴアテックスインフィニウムコレクションの方は、オール綿、100% 綿で作ってたので、あれは切れば切るほど、どんどんこう削れていって綿なので、当たりが出てきて、色が白くなると思うんですけど、まあ、今回このナイロンに関しては、まあ、どっちかって言ったらインディゴのそのまま の色味っていうのを楽しめる感じになってるんかなって、まあ僕は思ってて、まあ、経年変化っていうよりかは、まあ、しっかり濃い藍色っていうのを楽しめるような色合いなのかなというふうには思ってて、まあ、それ以外にももう一個理由があって、まあ、ナイロンやから強いっていうのもあるんですけども、まあ、基本的にデニムとかでも考えたらそうなんですけど、擦れやすい部分ってやっぱりよく曲げる部分とか、あとよく当たる部分、例えば膝とか、あと膝の裏とかお尻とかってよく色落ちすると思うんですけど、まあ、これも同じようによく擦れる部分で多分肘とかあと肩とかになると思うんですけど、まあ、これに関しては当て布をされてるので、まあ、黒とかここも黒になってると思うので、まああんまり擦れても黒は変わらないと思うので、多分ここだけしか経年変化は考えれないと思うって考えると、まあ、ここの胴体の部分でそんなに経年変化するんかなって、まあ僕は思ってるんですけど、まあ一応経年変化が楽しめますという一文はあるようです。
で、あの最後に一つ補足なんですけども、あの、まあ、これは記載されてなかったんで明確にはちょっとわからないんですけども、まあ、今回のマウンテンライトデニムジャケットっていうのの、あの生地の分厚さっていうのがちょっと比較できなかったんですけども、あの定番の方のマウンテンライトジャケットは70デニールっていう生地の分厚さになってるんですけど、まあ、今回のマウンテンライトデニムの方はちょっと表記されてなかったので、生地は同じナイロンを使ってるんですけど、ちょっと分厚さについてはちょっとわからなかったんで、まあ、そこはあの最初の1番2番でも取り上げたように同じとか違うっていうところにはちょっと入れてないんですけども、まあ、そこはちょっとわからないという感じにはなってます。で、最後のですね、あの抽選期間になってるんですけども、まあ、抽選期間が明日の2020年3月の2日月曜日の14時から2020年3月9日の13時59分、ぴったり1週間っていう感じだと思うんですけども、こんなぴったり1分も狂わずにやってる必要あるんかなと思うんですけども、まあ、一応1週間ぴったりあの応募期間ということになってるようで、まあ、昨年もこういう応募の仕方ってヌプシジャケットとか、あとバルトロライトジャケットとかマウンテンダウンジャケットもこれ同じように抽選して当たれば店舗に引き取りに行ったり、あとオンラインで送ってもらったりっていう、こういう購入の仕方って去年から始まってると思うんですけど、まあ、このジャケットも同様におそらく人気が出るであろうと多分ノースフェイスが踏んで、まあ、抽選販売っていうことになってるので、まあ、多分結構人気なんやろうなと思います。まあ、ちなみにスポーツ店とかではもうすでに販売されてるんですけども、その段階でも結構すぐ完売したっていう話は聞いてたんで、まあ、これもおそらくあの完売するんじゃないかなというふうには思います。で、まあ、今回はあのマウンテンライトデニムジャケットについてメインでお話したんですけども、もう一方抽選があって、まあ、それがあのコーチジャケットになってるんですけど、それはあの これと同じようにゴアテックスインフィニウムを使った、まあ、防水じゃないけども快適性がある生地 でナイロン 100% で使われてて、でデニムの同じようにロープ染色されてるという感じの、まあ、ちょっと形が違うタイプになってるんですけど、ほぼほぼ機能としては、まあ、同じような感じの機能の、まあ、ジャケットも、同時期に抽選販売されるということでした。ということでですね、まあ、本日はマウンテンライトデニムジャケットと、まあ、コーチジャケットの、抽選販売が明日からありますよというお話をしてみました。以上、ありがとうございました。